すげえいい映像。どうでした 3000m は。3000はあのまあ90点です。90点か、すごいいい画質だわすごいです、ね、でもう明後日だよね。はい、明後日 5000m で一応目標聞いとこうかな。15分30。まあだいたいね超えるからねまあちょっと応援に行けないけど、あ、頑張ってください。ありがとうございます。じゃあ今日は 1000m 一本やってささっと帰って、はい、美味しいご飯食べて、はい、ぐっすり寝てください。はいホソピーは午前中に2本やってた 1000m。 マジっすか。うん、結構やってます。3分3とかだったかな。あ、なんかそんな感じでしたね。へ、それを受けてスイモンは2分、1本、はい、まあ、2分55で、はい、ちょっと頑張ってください。いきます。いいっすね、いいっすね。なんかしました？あ、もういいです。もういい、はい、はい、緊張するわ。あっちのあれ2個はそこでいいですか。あ、ほんまや。いや、どうすかね、練習の方は。練習できてません。できてません。はい、もう例年の3分の1ぐらいです。でも戦後とか調子よかったけど。いつの戦後西武選手権やっぱ駅伝がないとな、練習もな。そうっすね、藤なんとかもおらんしな。あーですね。いいっすか。どうぞ。じゃあ、はい、はい、始まりました。スイモンのね、調整 1000m ですね。だいたいスイモンはね、記録会の前、まあ、2日前とかに 1000m をやって調子を上げるっていう感じをやってますね。まあこれはずっと昔からやってるみたいなので、まあ恒例行事みたいな感じでしょうかね。キャプテンの調整っていうものはしないけどね、はい、で今日はねちょっとねいいカメラを持ってねキャプテンが走って撮影をしていますね。いや、いいね。やっぱねカメラとね素材がいいからね、いい映像になるんですよね。はい、 200m 通過34秒4ですね。まあいいペースですね。まあ大体2分55とかでいけたらなって言ってたので、まあいいペースだと思います。さすがにね、ちょっとこのカメラを持ってついていくのは不可能なので、まあ、そもそもついていくのは不可能なので、まあこんな感じで、定点カメラと、まあ、あのね、いいカメラを持って走ってます。まあちなみにですね、スタビライザー、ジンバルの上に一眼フルサイズミラーレスカメラを載せていますね。やっぱね、最近発売された α7C はコンパクトなのでね、すごくいいですね。はい。はい、400m。はい。68秒。うん、いいペースです。このまま行くと、まあ、2分53とかなのかな。はい。この前のね、キャプテンの 1000m 的なペースですね。まあ、こんぐらい力の差があるっていう感じでしょうか。はい。ああ、いいですね。明るくよく見えてますね。やっぱフルサイズミラーレスで。でね、レンズもね、これね、明るい単焦点の F1.8 かなで撮ってます。はい、来ました。で、残り1周ですね。残り1周は、ついていきます。はい、この1周も68秒。いや、いいペースですね。はい。いや、いい映像。いや、ダイナミックな撮影で。いや、いいね。この背面からね、映すのもいいよね。ちょっとね、あんまり、ペースがね、速いのでね、まあ、ついていくことだけを考えてやってました。まあ、この時期になるともうね、人は少なくてね、まあ、貸し切りでしたね。走ってる時にトラックに人はいませんでした。いやー、映像が綺麗で、やっぱそれだけでテンション上がるよな、もう。やっぱいいカメラだとこんなに違うんだなとは思いますね。はい、これ GoPro です。はい。800m 通過。ちょっとペース落ちましたね。まあ、ここら辺は、あえて頑張らない感じなのかな。はい、横からのアングル。ですね。結構バタバタ走ってるんだけどね。ほとんどカメラブレてないですよね。これがジンバルの力ですね。残りもうちょっと頑張ってもらいたいですね。まあ調整なんでね、あまり頑張らないっていう感じで。
はい、編集2分53秒9でした。はい、まあ、頑張った。53っす。まあ、後半は抑えたっていう走りですかね。はい、じゃあこれでね、2日後。いっぱいいっぱいって言ってるけどね、まあ、どのぐらいタイム出してくれるのか楽しみです。でも楽そうに走ったけどね、波状200とか。波状200ちょっと動きすぎたかね、マジで。いや、映像綺麗だね、これ。きついっす。いや、大丈夫かな。ちょっとね、ランナーラスト1000でこのスピードで上がる。まあ、一日空いて、体が動くでしょう。はい、お疲れでした。一日空けてレースで頑張って。いや、いいね、これ使えるわ。いや、そんなん持って走りますわ。え、ラスト一周どんぐらいだった？マジか。まあ、こんな機材を持って走ってました。フルサイズミラーレス一眼にジンバル。うん。ちょっとね、ホソピーもね、調整やってたっていうのでね、ちょっと映像がありましたので。で、これはちょっとジンバルなしなんでね、手ブレがすごいですね。ちょっと手ブレ補正をソフトウェアの方で後からかけてます。ちょっと映像に違和感があるかなと思いますね。さあ、2人ともね、同じ組なんでね、まあ、どうなるかっていうところですかね。まあちょっとこのまで駅伝の力関係を見るのと、ちょっとホソピーね、ちょっと故障しちゃったのがあるので、まあちょっとスイモンに分があるかなっていう感じですかね。はい、じゃあちょっと楽しみに待っていましょうかね、結果を。キャプテンは家で待機してます。はい、では